オスオラ YouTuber マフィア梶田です。ポケモンのレッチです。よろしくお願いします。よろしく。というわけで、はい、フェイドグランドオーダー来たぞ。新年一発目なんですけれども、来たぞ来たぞ。まあ現在ね、この北斎ちゃんがまだ残ってはいるんだけれども、はい、北斎ちゃんは実は引いたのもすでに、あ、もう獲得済みなんですね。呼び筆、はい、すごっ。短期で引いちゃった。あれ、それもしかしてつぶやいてました？伝えた。あー、見た気がするわ。スッと出てきた。で、今の注目は何かっていうと、この復刻のダビニチと7人の贋作英霊なんだけど、はい、このジャンヌ・オルタが来てるわけですよ。相当らしいですね。もうめったにピックアップは来ない。あーし、クソ強い。あー、ジャンの中でも、うん、で俺はすでに保護が2なんだけど、うん、このタイミングに保護5にしようと思ってる。3、4、5、3体ですね、はい、だからこのジャンヌ・オルタをぜひ引いておきたい、はい、もうここで引なくても多分個人的にもう青天井に回し続けるんだけども。なるほど。ただね、懸念点がこの左側を見ても分かるように、後ろのジークフリードさんがいる。いやー、そうですね。いや、あのね、ジークフリードさんに対して俺はで何かあるってわけではないね。そうね。ねっていう。あ、ちなみにジークフリードさんすでに俺は方向が5です。さ、これ以上引いてもレアプリズムとカスしかないんで。もったいないですもんね、それは。だからジークフリードさん特に何かあるってわけではないんだけど。ね、頼むから出ないでくれと言わざる。そうそうね、まあまあ頼むから出ないでくれと。そう、まあ、今回はねちょっと欲しいキャラではないです。今回はちょっと頼むから、ちょっとね、控えていきますよね。ちょっとねっていう。いや、アポクリマ見てた僕としては、ね、クソかっこいいでしょ。むちゃくちゃかっこいい。ジークフリートさんの英雄プリったらもうないよ。ないよ。クソかっこいいでしょ。セイバー対決最高でした。でも FGOFGO でね、だよ、ホーグが、うん、ね、まあいいや、とりあえず回していこうか。あれ、ちょっと、うん、そのジークさんの右上ら辺に龍之介いる。お前、お前のこと言ったらお前だから。あ、そうだった。数字高めておいたじゃん。やべ、忘れてた。今回これイベント特効冷蔵だから。あ、そうなんだ。そうそうそう、輝く日が来たから、またいいじゃないですか。昔もね、あ、イベント特効冷蔵だったんだけれども、うんうん、今回また来たからね、これ、じゃあ回していきますよ。ちなみに記事はもうすでに読んでますからね。シンフォギアの時に読んでるからね。そうなんです。同じ日に撮ってます。行くよ。行きましょう。こいちゃんの男に、もう、もう俺はもうジャックちゃんもうホーグ5のレベル100だし、ジャノーダ今レベル100だから、ジャノーダはレベル100のホーグ5にしたい。なるほどね。俺気に入ったキャラにしかとりあえず聖杯突っ込んでないから。しかもそのジャックちゃんが一番最初のホーグ5でしたっけ、うん、そうそう、あ、最初のホーグ5。まあ、星5ではね、うん、星5、2体目のホーグ5をぜひジャンヌ・オルタにしたい。あ、いや、違うな、ホーグ5で一番最初にホーグ5になったの俺あれだ、メイド・オルタだ。へえ、そうなんだ、うん、メイド・オルタはね、もう引くたびに出たからあっという間にホーグ5になってる。俺が今まで一番ヤバい指揮をしたやつだね。なるほどね。ああ、そう簡単には出ないでしょうね。おりゃ、正月のギルガメッシュピックアップでも俺ギル2体引いたんだよ。ああ、そうなんだ。今までずっとギルホーグ1でやっていたんだけど、はいはいはい、そろそろもうちょい火力効果強化したいなと思って、うん、まあ、ホーグ今レベル3なんだよね、うん、ギルガメッシュで。まあ今までも欲しかったんだけど、もっとあったらランサーの司派を、あ、司派、はいはいはい、引いた。へえ、だいぶ年末年始だいぶ戦力強化できたね、はいはいはい。まあ、北斎も引いたし、狙い目のキャラクターは全部引いてた。いいじゃないですか。ジャンヌ・オルタはね、まさかその正月に金をバンバン使わせて、うん、出してくるとは、一休みっていうタイミングで今これ出してきたから、ほんと鬼やなと。取ってきますね。もう石は配るけど、配った石も全部吐き出してもらうという強い意志が見える。寺が来ちゃった。そう、今言わなかったんだけどね、私。もうこれ飛ばす、飛ばしたい、飛ばす。飛ばしたい。このトーク。まあまあまあ。まあまあ、イベント特攻霊装はあるんだけど。うん、まあまあまあ、まだまだ1回目だからね。最初ですから。まだいいけど、龍之介も準備しといてよ。俺が言わないまで、もう出たらすぐにもう言う感じで頼むの、本当に。じゃないと気持ちがもう落ち込むから。じゃあ、あれね、ガイさんに言われてから、僕
お風呂で何回かやったんですよ。ずっと龍之介を連呼するっていう風呂場で、そう風呂場で、ね、そう反響するからさ、自分の声聞こえるじゃん、うんうん、やったんですけど、やるたび下手なの。あカレンドスコープ出ました。カレンドスコープくっそ久しぶり、こないだも出たんで俺カレンドスコープもう3枚ゲットしてるから余剰が2枚あるんだよ。なるほどね。正直もういらないカレンドスコープ4枚あってもしょうがない。あのとりあえず星5が出たんですね。ゼルレッジ今はカレイドスコープ逆に今出にくいからさ、欲しがってる人すげえいっぱいいる。ああそうか、そのかボスが増えたの出にくくなっちゃってる。そうそうそう、出にくくなってる。なるほどね。カレイドスコープはね最初からあるのに未だに最強と名高い。うん、なるほど。じゃあよく見ます。ああこれはピックアップされてるから出やすい、出やすい。意外と龍之介が出ないですね。しかもその龍之介もそうですけど、うん、ジルドレイもちょっと入ってましたね。ああ入ってる、うん、こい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 、輝いてほしい、輝いてほしいよ。ノルタはね、今まで結構俺苦労してんだよな、みたいな。マーボロ。マーボロ。まあまあまあ、5は出た。カレイドスコープか。5は出ているが。この流れどう判断すればいいか、微妙なとこだな、これ。これをピックアップ。アイメトコレースをそう感じがないけどさ、リュウノスケ。じゃこれ分かってんだよこれ。ちょっとやめんだよ。最後までいけ、最後までいけ。あと もっとビブラート聞かせて。分かった分かった。もっとね、もっと低いやん。そう。でしかもあの、でなおかつ震わせる感じ、ね。そうそう、震わせる感じ。うん、極めて一芸にするんだな、ね、感じ。いや本当ね、さっきも話しましたけど、お風呂でやってる時の絶望感。一人で龍之介を連呼し続けるっていう。で言えば言うほど、うん、あのなんていうんですか、うん、あのほら同じ感じを書いていくのも同じ感覚で。ゲストアウト崩壊。そう、崩壊していく。アニメを見ながら練習しよう。そうしよう。ポンちゃんのやつを見ながらちょっと練習しますよ。すごいの。自分の輝き欲しい。来ない。アベンジャーはでもカードの絵柄で一発で分かるから。そうですね。来たらほぼ来なんだけど、これでうちのアベンジャー来たら相当な効率でピックアップするんだけど。さすがになかなか来ないの。うん、ガントだーガントだーガントだー。我慢しよう、僕は我慢しよう。あの多分この動画では多分ガント、これあのこの動画では結構ガント久しぶりな気がするよ。多分カズさん個人で弾いてる時は結構見てるけど、ガントはね、ボービーをこっちに向かって走ってた。ああ、しょうもない。落ち着きましたな。これもう幻突してた気がするんだよな、俺。さあ、頼むよ。
頼むよ。年末のさ、FG の特番見た？特番？見てないか。見てないっすね、僕は。アニメやってたんで、ね、なかなかね、なんつうか、いろいろと匂わせてる。おお、なるほど。所長が久しぶりに登場したのか。どうも、大丈夫です。なんかどっかでアーカイブとか見れないんですかね。あ、見れるよ。あ、まじまだニコニコ動画とかに残ってるね。へー。公式の配信。はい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 。見といた方がいいよ。いや、見ます。さあ、もうこれラストだ。最後になっちゃったよ、本当に。まだね、これはもう石がどんどんドブにドブ言わないで、ちゃぼちゃぼちゃぼちゃ聖杯の泥に飲み込まれていくんだが、この石が。パンドラの箱みたいなもんね、最後には希望が飛び出す可能性もあるからね。そうですよ、可能性としては全然ありますから。お、黒の聖杯、ちょっと嬉しいな。欲しいと思って欲しかったかな。ライダー。あ、うん、輝いたね。しかしライダー。うおー、おじいまーす。さらっと星を出るよね。俺、おじまんさん、本当にいっぱい持ってる。だって、この前も何気にポロッと言ったし、あと、確かに一回予備服かなんかでも出てるはず。だからね、俺、正月のタイミングの、あの、種火集会割引でさ、はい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 、おじまんディアス鍛えたんだよ。へ、は、ぇ、い、今、実際に使えるくらいには、もう、最終サイリングまで行ったんだけど、はいはい、まあ、フォーム強化できると思えば、まあ、強いからね、ライダー、ライダー最強の一角だからね。って言われてますよね。今まで育ててなかったけど、さすがにこんだけ引いたらもったいない。もったいないですね、育てかないと。もうほんと、ほんと、5じゃねえかないですか。3体目の星5じゃない、星5じゃない、ホーク5じゃないですか。くっそ女性に高いと。そりゃそうです、いけないです。あ、全然。何が嬉しいんだと。いや、違う違う。嬉しいかしね。ケツさんも一緒だから。お前な。ちなみに金運演出に変わるときって、うん、最初の回転する段階で分かるって知ってた。え、そうなの、うん、だからさっきちょっと風邪もいけてたんだ。あ、あった あ、え、さあこれは金だから期待値は正直その高くないんだけど、あ、来た、これ来ちゃった、来た、これ絶対来た、あ、違う、あ、違う違ったわ。まあ、持ってるけどまさかあなたが来るとは思いませんでしたよっていう。え、方がどうですか、行っちゃってる。ホーム2か3だと。ああ、じゃあ、まあまあ、よかったです。さっきの変続きなんだけど、バリバリって変わるときって、回転するときって、裏側で、あの、何のクラスのカードが出るかってことが分かるのよ。あ、そうなの。回転するとき、裏側のカードって、はい、この、あの、裏の裏拍子になってる。はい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 。あのときに裏拍子じゃなくて、クラスカードになってる。そうなんだ。あ、これ、切り替わるやつ。なるほどね。どういう演出とか分からんけど。さあ、まあ、星5いったんよ、星54。いや、だいぶいいっすよね。これだいぶいい引きなんだけど、ピックアップみじも関係ない、うん、これどうなってんだ、このテーブルは。よ、FGO のテーブルはいつもねえ。はい、というわけで、まあ、いまいちな引きという言うほどでもなく、うん、星5も出てるから、まあ、最後の最後ちょろっとって感じでしたね。この流れで引かないのはないよね。まだ引ける。だってこの流れで引くのやめると俺は自分を裏切ることになるから、石を買うよ。石を買うよ俺は。はい、というわけで俺が追い課金をしたところで1本目の動画はここまでとなります。はい、まあ、個人的にも回す気満々だったし、もう1回ね、もう1本動画にしたいなと思ったし、はい、というわけでまた次の動画で、バイバイ。